ということで皆さんどうもおはようございます。本日からですね、本日はですね、伊達ちゃんのショーの、第4ステージですね、流しの乱入、こちらの方をね、進めてまいりましょう。戦国無双実況プレイパートがね、24ということでやっていきましょう。そうですね、もう早いもんで、もうあれですか、第4ステージですか。で、分岐がない感じで来てるので、おそらくこのステージでね、A ルート B ルート分かれるのではないかなと、予想しておりますが、早速なんですけれどもやっていきましょうかね。長篠に乱入しましょう。伊達軍は伊勢長島でも信長を退いた。だがそれは信長の策略であった。政宗が伊勢長島にいる間に信長は尾張を奪取、孤立した伊達軍は三河まで後退した。だがその三河に武田軍が侵攻、それを防がんと織田軍も侵入する。織田武田は長篠で対峙した。織田と武田が一堂に会すか。手間が省けるというものだ。第4話、長篠乱入。バカめ、天下人はわしだ。まあ、信長さんはね、伊勢長島にこう伊達ちゃんを誘い込んで、その間に尾張を、取り返したという、そういう感じでしょうかね。今回の戦いなんですが、まあ、長篠もともとね、織田と武田の戦いで、信玄さんはこの時代もう生きてらっしゃいません、本来であれば。まあ、こういう面からもね、やっぱり伊達ちゃんのストーリーは、全て畏怖であるというふうに、言っていいのではないでしょうか。まあ、乱入なんでやっぱり三つどもえになりますね。織田徳川が組んでまして、それから武田軍、そして伊達ちゃんの軍、伊達軍というふうになってます。確か前回3匹が手に入ったね。どうしよう、まあ続説した方がいいかな。これでいきますか。じゃあ、でアイテムはこのままで良いでしょう。でそうですね、自軍の情報ということで、後藤さん初めて見ましたね。今回この4人でやっていくということで、あ、この人伊達重実というふうに読むみたいですね。伊達成美さんとかではないので、ね、あのご注意ください。それから小十郎さんとねやっていくと。で、相手方なんですが、織田軍は、信長さんをはじめとして刑事いますね。そしてだから、徳川家康ね、それから本多忠勝さんといらっしゃいます。で、武田軍はね、マシンゲンさん、それから雪村さん、久能さんといらっしゃる形で、まあ間違いなく相手方の方がね、戦力的には上というふうになるかと思います。勝利条件が織田信長及び武田信玄の撃破、まあ領有をね倒すことで、勝利となりますと。まあいつもと同じですね。敗北条件が、私伊達政宗ちゃんの敗走、あるいは伊達本陣の陥落なので、まあ本陣を守りつつね、自分やられないようにしながら進めていくというような状況となります。ではね、あらすじの方読ませていただきます。伊達軍は伊勢長島で織田軍を打ち破った。だがそれは織田信長の策略だった。政宗が長島で戦後処理に当たっている間に、織田軍は電撃的に尾張を奪取してしまう。孤立した伊達軍は、開示でいいのかな、三河に交代戦とした。まあ、三河武士といえばね、家康さんが有名なんですけども、この時三河に武田が侵攻する。武田信玄は伊達と織田の争いを好機とばかり、長篠城を上洛の京都尉、これなんていうのかな、すべく出撃した。織田信長はこの知らせを受け、急遽三河へと転進。一方の政宗も軍を率いて長篠へと急行したと。まあ織田武田がね一緒になってるってことで、まとめて叩き潰したろうわってことですかね。ではね、やっていきましょう。はい、長篠の地にやってまいりました。まあね、もう複数回戦ってるので、まあ問題ないでしょう。織田の品は武田の牙、相手にとって不足はない。小十郎は本陣を守っておれ。馬防柵の前には出るな、守りを固めよ。全軍むやみに動くな、織田軍と距離を取れ。外国の奇襲で織田の鉄砲隊を潰すか。織田軍鉄砲隊長の撃破に、忠勝さんは当時鉄砲隊奇襲せよ。あ、そっか。武田の騎馬隊を潰すか。どうでしょう、武田をやるか織田をやるかってことですよね。まあ織田方に来ちゃったので、ちょっと織田方で戦いますかね。織田方でじゃねえ、織田方とですね。騎馬隊の陽動作戦を断念ということで。またわんぱく小僧が来ておるようじゃ。はい、てな感じなんですが、さあ
とりあえず信長さんをやるルートでねやっていくんですが、裏から行った方がいいのか、じゃあこっちかな。鉄砲隊の奇襲に成功、やりましたね。正則、よくやった。あとはわしらに任せよ。子供はそろそろ寝る時間じゃよ。玉の利とはそれぞれの考えそうなことよ。はい、どうなるんでしょう。突然騎士令が出まして、駆け置きま燃えを通し、一気怒涛に敵を撃て。これで雪村さんが突然騎士するわけですね。織田軍鉄砲隊を叩き壊せ、まあこの機に乗じたということですね。そして刑事ですね。まあ近場からやってまいりましょうとなると、まずはこちら、ありました、ニアさんですね。先に倒しましょう。ガードが硬いですね。はいはいはい。とでこのね、3匹に、手に入れたことによってこの連続攻撃もよりつな、がるようになりました。まあこうなるとね、タッチちゃん割と強かったりするので、まあ、前回よりもねまともに戦えるかなと思います。はい、残りの2人もね叩き潰してやりましょう。まあ近場からね、丹羽さんと柴勝さんかな、誰だろう。あ、前田利恵さん、今プレイアブルになってる彼なんですけども、まあ、やっつけていきましょう。まず鉄砲隊をね、駆逐すると、織田軍の、そういう流れなので、どんどんねスムーズにやってまいりましょう。よし、さあ、ミッションなんでこれね急いでやっていきましょう。次ですね、加速装置。はい、ということで滝川さんいますので、これで最後ですね。まあ鉄砲隊ね叩き壊してやりましょう。はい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 、てりゃーと。だいぶ減るな、やっぱりね。こんだけ連続で叩き込めればだいぶ、おおね、モブが無双奥義を使ってくるという大仕置きだ。よし、まあこんなところでしょうかね。これでどうよ。滝川一松隊を、撃破。織田軍鉄砲隊の壊滅に成功、やりましたね。本当ですか、わしにふさわしい。なんか信長さんのわしって違和感あるな。逃がしはせるぞ。織田信長の撤退を許すな。あ、これいけますね。ミッションやっちゃおうか。そんなにこそ戦人の名誉、命知らずの者は来い。おお、刑事が務めるとしんがりを。まあ、どうしましょうかね。戦を知らぬ愚か者よの。あ、くそ、逃がした。これどうしよう、無双使って突っ込んだ方がいいかな。あ、家康本陣狙ってやがる。どうしましょうかね。そして信長さん早いな追いつけねえんだけど、やばいですね。いや、これまずいな。どうしよう。以上、雪村さんも追いかけてんのかな、これ。ただね、あのやつ目的地に向かうのでも目的決まってるみたいなので、こうなるとちょっとまずいな。どうしよう。小僧、またか。わしをまだ小僧としか見ることができる。それが貴様の限界だ。てなわけなんですが、あ、雪村さん落としてくれた。よし、この木に乗じる、乗じない手はないでしょう。なんか今日は、あれですね、いつも以上にカミカミであるとかね、ミス発言が多いですね。勝手な、そして。まあ、時間かけてゆっくりね、やってまいりましょう。はい、はい、はい。で、一応武田とね、組んでるわけではないので、雪村さんもこれ敵なのでね、まあその辺気をつけてやっていきましょう。ただまあ、一応同じね、標的ということで、信長さん、まあ武田もね、伊達も信長さんを狙ってるということなので。で、やりまして、と。いった。なんだ、もうどうなってんの。何ができるか。まずは織田は、これで OK ですね。残るは武田の、武田信長って誰やん、なんですけど、信玄さんの方ですね。久野石さんやっちゃいますか。うわー、無双技使ってきた。いてててちょっと待って、でも家康さん、そうだそうだ、家康さんの剣があるので一旦戻ろうか。お馬ちゃんどこ行った。あ、いたいたいた。ちょっと久野石さん足早いので逃げ切れないかもしれないですね。どけい。無双奥義はね、無敵になるので、ちょっとこれを利用して、急いでいきましょう。ちょっとじゃあね、何かあるところまでカット入れますね。本陣はやらせねえぜ。さて、家さん、お仕置きしちゃいましょう。あれ、浮かされとる。やお、くそ。
はいはい。うん、最初の逃げ切りのねダメージがでかいので、ここ決めたいところですね。こういう風によし、はいはい、と勝てーな。ほら、はいはい、よし、とりあえず安全は確保できたか。怒りは敵、ただ耐えるのみ。よし、おそらくこれでミッションコンプリートかなと。遅れは取らんぞ、続け。泣くまで待つなど何もできぬ者の言うことよ。ね、泣くまで待とうってやつなんですが、まあそんなもんね、何もできないやつが言うことだということで言い放ってました、ダツちゃんね。さあということで、どうしようか、何かあるところまでじゃあカットやりますか。一気に落ち込め。人は石垣、人は死、人を失ったわし、もはや天下はあるか、もはやこれまでか。全軍引くぞ、これ以上の戦いは無益。はい、ということで信玄さんのセリフが入りましたが、なんとかねここ逃がさないで倒したいところなんですね。落ちろ、よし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 、これ倒せそうですね。やっちまうか、はいはい。あーくそ、息子のね勝頼さんも近くにいます。でここに来るまでね、くのいちさんとか雪村さん全部倒してきました。そうですね、ミッション優先で行くんで、ちょっと勝頼さん無視で、信玄さんを倒しましょう。はいはい、馬からね落としてしまえばもうこちらのままだと思いますので、なんとかうまいことねやっていきましょう。で、詰所がおるな、よいしょ。んー、どうなんだろう、信玄さんでももう逃げないのか、逃げるね、これ離れると。まあであれば倒しますか。ああ、もううるせえ雑魚がそう、なんとかこの伊達ちゃんリーチがね狭いので、周りのやつを倒しながら、ボスに攻撃っていうのがちょっと難しい感じですよね。うん、ちょっとそこがねあれなネックなんですけど、よいしょ、はいはい、もうちょいだ、いけ、よいし、やりましたね。腹なっちゃった。死力あれども勢いには勝てぬか。武田信玄敗走と。信玄、老いぼれは故郷に帰るがよかろう。よし、撤退をそしりました。バカに負けるほどお人よしではないが。まあ、ということで、第4ステージはね、長篠乱入おしまいというふうになるわけですね。で、早送りでこれ進めてまいりましてと、まあ、全員ね倒すことに成功してなおかつね味方は一人もやられてないという、まあパーフェクトなね状態でクリアできましたね。あのダチちゃんの方ではですね、あんまりこういいランク取れなかったと思うんですけど、今回はね割とまともな感じじゃないですかね。どうかな、あ、A、C、S、C で、まあ、総合評価 B なんで、まあ、まずまずといったところでしょうかね。で、まあ、総合的にね、これぐらい能力が伸びまして、跳躍力、ジャンプ力ですね、それから回避力が、マックスになりました。まあ、そうですね、やっぱり移動力であるとかね、攻撃力はどんどん鍛えておきたいところではあるんですけどもね。そして、どうしようかな。なんかねこの居合で攻撃範囲増加させたんですけど、あんまりありがたみ感じられないので、もう一段階上げましょうかこれね。で、まあ、120であれば、まあ、使わないで持ち越しですかねこれね。じゃあ次に持ち越しましょう。はい、ということだったんですけれども、やっぱりね長篠でこれ分岐したみたいですね。どうなんだろう、信玄さん逃がしたりとかしたら B ルートに行くのかな。まあ、とりあえず今回は A ルートということで本能寺乱入、まさかの本能寺ですか。まあね、有名な戦いです。本能寺の変っていう戦いがあるんですけども、まあ、信長さんの配下である光秀さん、明智光秀さんがですね、謀反を裏切りまして、信長さんを裏切って、まあ、本能寺にて信長さんを果たすという戦いがあるんですけれども、その本能寺にね、伊達ちゃんが今回乱入すると、今回というか次回ですね、ような、流れになります。まあそうですね、今回のパートはここまでといたしましょう。皆様ご視聴ありがとうございました。まあね、次は、A ルートのね、エンドを皆様と一緒にこうやってね、見ていただければいいのかなと思います。まあ次もね、続けてやっていきますので、もう、とりあえず A ルートの方をね、終わらせちゃおうかなと思っております。ではね、良ければそちらの方のお付き合いもぜひお願いします。今回はね、ここまでといたしましょう。皆様ご視聴ありがとうございました。また次のパートでね、お会いできることを楽しみにしています。その時までね、さよならしましょう。バイ。